はい、内馬食房小原屋です。で、お釣り準備金を数えた後はですね、いろんな今度は食材がね足りているかどうかをねチェックします。今日一日営業するのにですね、足りるかなっていうのをねやっていきます。今日は足りそうですね。あと23分で、温まる、油が温まるという状態ですね。で、この時間を使っていろいろ例えば、出勤簿とかね、書いたり出勤簿を書いたりとかねしますね。今日は14。で、じゃあ次の動画で話しましょうかね。